好きだ。冴えない私に届いた学校一の人気者瀬戸山くんからのラブレター。でもそれは親友宛てのものだった。嘘から始まった二人の秘密の交換日記。交換嘘日記。好きだ。松本に告白するから。松本。勘違いしていました。松本の友達だよね。なんか聞いてない。返事あるんじゃないかな。もうすぐ。これやる。なんか黒田と喋ってると調子狂うわ。いいのかな、誤解されたままで。あのさ、俺んち来ない。どうした？好きになっちゃいけないのに。見つめて。乗って可愛いもんな。お似合いだ。こないだ一緒にいたのって付き合ってるの？ただの友達です。どうしたらいいか分からなくて。あえて聞く。お前誰？傷つくのが怖くて逃げてばかりでした。もう同じことを繰り返したくない。瀬戸山くん、ごめんなさい。こんにちは。お昼の放送の時間です。今日の担当は黒田です。好きだ、瀬戸山。嘘でしょ。どうして私なんですか？いきなりでごめん。前からずっと気になってた。このノートが終わったらもう一度松本に告白するから。松本。生徒会長の松本です。生徒会から皆さんにお知らせします。松本の友達だよね。松本は俺のことなんか何も言ってなかった。うん。エイドちゃん、世界史の教科書貸してもらおうか。あ、ちゃんと話すの初めてだよね。そうだね。じゃあここは？どうした？エリノとともエリノとうまくいくといいね。気持ちはそうだけど、体は本当に今めっちゃ速かったよ。シュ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 って言いながらも体は遅い。ここで行きましょう。来た。今ので
使ってください。お願いします。よし。膝のバネだっけ。意外と強いじゃない、ゆうこちゃん。すごい。すごい。氷川さん。ありがとうございます。あ、ピンクだ。みんなとまたお一緒できるように。全力で頑張ります。ありがとうございました。お芝居しやすい環境をたくさん作ってくださって学ばせていただいた作品だったなというふうに思います。残りも頑張ってください。お疲れ様でした。あー、お疲れ様です。ありがとうございました。おー、ありがとうございます。ヨレダとしてこの作品に携われて本当に良かったです。ありがとうございました。本当にありがとうございました。公開がすごく楽しみです。素敵な映画になったらいいなって思っております。お疲れ様でした。ありがとうございました。